よし。よし、行こうぜ。世界の仕組み、破壊の権化ですら失わせることのできないもの。思いや絆はどんな断りも超えてきっと力になる。それは暗闇の底でもがく井戸にだって届く。届けるために私たちはここにいる。だから私たちは絶対に諦めない。グランサイファーは暁の空を駆ける。悲しき破壊の竜を追って。受け取りました。無欠の封印術なんですが、ここから支援します。どうか井戸君を。封印術が有効なうちはボルタはその陣から大きく離れられないでしょう。できる限り持たせますが、時間との戦いになります。全ての力を出し切り勝ってください。この剣は神のごとき存在に通ずるか試させてもらおう。真紅のバラ、遅いな、引いてこい。電撃戦バハムートオリック、創生神をかたどった詩吟の竜、破壊と再生をもたらし生命の進化を促す大いなる存在。神による破壊のサイクルに人が干渉するのは極めて愚かな行いかもしれません。それでも僕は空の人々の可能性を信じたい。世界は進化し、より良いものになっているのだと。ひどさの痛み、悲しみ、少しの間だけど一緒にいたから知ってます。こんな終わり方は井戸さんが一番望まないはず。だから準備はいいか。バハムートが何だってんだ。聞こえてねえなら今度はオイラが殴るぜ。リドク、君はリリスの強行の最大の被害者であり、破壊神を15年間その身に封印していた真の勇士です。そんな君もたった一人の人間をも救えないのであれば、僕は僕を呪うでしょう。
星の民である僕に思いと絆の尊さを、新たな世界のありようを教えてくれた空の民に報いたい。進化の性質を持つ彼らがより美しい未来を築くための橋渡しとなりたい。それが僕の望みです。星の民の不始末は、同じ星の民である僕にも責がある。神の犠牲となった空の民たちを見捨てはしない。この強さ、やっぱり普通じゃないの。こっちも何か強力な攻撃ができれば。なら目には目をってな。ルディア、こっちもバハムートを呼べねえか。少し時間をください。終末の光、破局をもたらす神の炎、神羅万象の断りを超越する力を持って、今この場で空の全てを破壊するつもりか。私は、これがお前の望むことなのか。違うだろ。力の収束が決まった。しかしこれではまだ。やろう、ぶっ放してくるつもりだ。みんな私のところへ集まってください。みんなグリアの元へ急げ。私がみんなを守ります。そのものを核にして転入していたのか。リド君のこの姿は、人の身に破壊神を宿したゆえの。したがって存在権の主従は未だリド君にある。であれば希望はあります。肉体が分離している今、リド君とオルタの霊的なつながりを立てれば。待っててちょうだい。まだいけるでしょ、リド。自分で言ったことは最後まで貫き通しなさい。ユリアさんを守り抜いて証明するんでしょ。イリスに利用され倒したまま終わっちまっていいのか。そうはならねえって自分で言ったんだろうが。構うな。構うわよ。あんたみたいな不器用で危なっかしいやつを放っておけるわけないじゃない。ちげえね。とことんまで面倒見させてもらうからな。逃げろ。逃げるものか。ここにいる全員は仲間を見捨てたりはしない。決して。力だけが強さではない。受けてみろ。治療が必要なのだ。このままじゃ危ない。これから心配をかけたか。助かる。我が王にお見せしよう。この必要を任せておけ。いつまでも間近じゃねえぞ、リド。このまま世界をぶっ壊しちまったら、お前の心も気持ちも全部嘘っぱちだったってことになるんだぞ。ここで終わりだ。はい、決めます。よーやー、ひらめけアブソリュートゼロ。了解だ、終わりにしましょう。なんだと。これはオルタが存在権を塗り替えようとしている。神様まで井戸を利用しようってんのかよ。圧倒させない。
よし、警戒してくれ。引きずり出してください。このまま押し切る。押し切るぞ。覚悟しろ。俺はどうやったか。終わりやったか。時は満ちた。させない。オルタの支配を断ち切りつつある。もう少しです。よし、目覚まさせてやろうぜ相棒。うん、リードリードリードさん、戻ってきて。リード、リド君とオルタのつながりは完全には立てない。しかし人の姿を取り戻した今が最後のチャンスです。俺はもう何が本当で何が嘘かわからない。諦めんじゃねえ。セラのために昔から何もかも守ろうとしてるのがお前だ。守り抜いて証明するんじゃなかったのかよ。自分の本当の気持ちってやつを。自分自身の気持ち、心の中の思い、それこそが井戸さんなんです。誰のものでもない、本当の井戸さん自身。思い出して、井戸。この力でソラもルリアもお前たちも。あの空間に空いた穴は、そうか、オルタが本来存在している空間のゲート。核であり、より代となる肉体を喪失したオルタはこちらの次元に定着し続けられないはず。ここが最終局面です。ああ、こいつを倒し、リリスとの反省にケリをつける。お前は気に食わないだろうが、俺に与えた竜の力、せいぜい利用させてもらう。こんな状況だというのは不思議だ。焦りを感じないものも。俺たちは歴戦の貴公子だからな。どんな困難も力を合わせてくぐり抜けてきた。いろんな人と出会って、いろんな敵と戦ってきた。こちら、この空域だぞ。俺は感謝してるぜ、団長と。お前たちと空の旅ができてることによ。私も同じだ。空を守るため、必ず勝つ。私たちの旅は、ここで終わりません。やっちまおうぜ、相棒。でもって、みんなで待って旅の続きだ。ジークフリート、しばらく待って。団長、はい、決めます。ひらめけ、アブソリュートゼロ。了解だ、終わりにします。俺自身だ。
闇の炎の子。何時の名は？バハムート！オルタは核を失い、別次元の空間へと落ちていきました。なんとかなりましたね。世話をかけた。それじゃあグランサイファーに戻ろうぜ。まだだ。ご心配なく、すぐに戻ります。D 君、無事なのか？どこにいんだ？どこでしょう？とても遠く？おい、ふざけてる場合か？バハムートを封じ込めた空間、次元の狭間とでも言うべきかしら。でもこうして通信が届いているということは、いえ、
残された時間はわずかでしょう。じきにこの通信も途切れてしまうかと。内側からゲートに干渉できないとは誤算でした。なんとかならないの？ああ、落ち着いて。まあそう心配しないでください。僕は便利屋ですよ。自分のトラブルくらいなんとかしてみせます。お任せあれ。ローランド。そうですね、僕が戻るまでの間、ホルダのみんなのこと少し気にかけてもらえると嬉しいです。こんな大変なことになってしまって、みんな不安に思ってきてた。ベリアの兄ちゃん。フォルカってこの空域で最初にたどり着いてローランさんと出会った町ですよね。償わなければ。お、母上の分も俺が。まあそう気負うもんじゃねえぞ。そうだ、君の力がなければどうなっていたか。井戸さんがみんなを助けてくれました。井戸さんはずっと世界が良くなると思って戦っていたのを私は知ってます。だから償うとかじゃなくって、大変なことはありましたけど、空の世界はより良くなったと思いますよ。行ってみましょう、ポルカへ。だな。してねって言っただろ。少なくともここの連中はな。空域はエインステッド群島。フォルカに向かって全速前進だ。助けてくれました、ありがとう。ローランさんにもちゃんとお礼言わなくっちゃ。新たな空、ゼーガグランデ空域。そこで私たちはいくつもの絆に出会った。追いかけ続けた家族という願い、時とともに空へ抱いた温かな希望。
そして失って手繰り寄せてもう一度つないだ私とルリアの大切な絆。この空の物語はまだ終わらない。あの人はきっと私たちを待ってくれているから。私たちの旅もまだまだ終われない。空の果て、約束の地、イスタルシアを目指して。